ベルベル人の藤原です。本日もオンラインストアにアップされる商品をご紹介いたします。ご購入はオンラインストアのみになっております。ご了承ください。お問い合わせの方はですね、ベルベル人ホームページに載ってます。ベルベル人ウェブストアの方にお問い合わせください。これから紹介する商品ですが、6月の26日の夜21時にアップされますので、よろしくお願いします。詳しくは概要欄の方に貼ってますので、そちらの方をチェックしてみてください。ではまずは T シャツからですね。はい、ジョン・レノン、この間もミディアムサイズ、はい、今回もフルーツ・オブ・ザ・ムーンのミディアムです。はい、ちょうどワンウォッシュね入ってるんですが、はい、もう状態は綺麗です。まあね、この間のもすぐ売れたんですけども、はい、ミディアムサイズね、これ女の子がインして着てもかっこいいと思います。はい、こちら12,800円に消費税です。はい、今回ちょっと僕がねセレクトさせてもらったのはこうインパクトある T シャツっていうので、はい、こちらスクリーンスターズの L サイズ。ちなみにこれもね水通ってないデッドストックです。はい、ちょっとこのポップなね柄、はい、すごく派手ですが、こういった形で、まあ、4人のそうですね歌を歌ってるという形でしょうか。はい、ラージなので自分がちょうどいいサイズですね。はい、裏は無地です。はい、こちら6,800円に消費税です。続いて、はい、またフルーツオブザルールの L ボディ。はい、これね犬のまたこうちょっと面白いプリントですが、はい、まあ、ラージを持ってサーフボード持って、はい、結構インパクトある T シャツかなと。まあ、ラージサイズ自分がちょうどいいサイズですね。はい、後ろは無地です。可愛いプリントですね。こちらで5,800円に消費税です。続いても、はい、まあ、ロサンゼルスって文字がこう逆向いてたりとかですね。はい、こちらも犬のちょっと可愛いプリントです。サイズが、ラージサイズですね。はい、こちらも同じシリーズだと思います。はい、こちらも5,800円に消費税です。 5% です。はい、こちら、はい、おばあさんが3人みたいな、はい、こちらラージボディの 100% コットンですね。はい、これも、まあ、僕がちょうどいいサイズ感でしょうか。まあ、白 T で、もちろん夏は人気です。まあ、これぐらいインパクトある T シャツでこうインして着ても可愛いかなと思いますし、はい、後ろは無地ですね。はい、こちらも5,800円に消費税です。はい、そしてもう大人気なんですが、はい、こちらフルーツオブザブルームの L。 はい、そして、はい、この間も紹介させていただきましたが、ネコティ黒のデッドストックですね。フルーツオブザルーム、こちら MLXL ご用意しました。はい、こちら、はい、すべて6,800円に消費税です。 6% で。はい、こちらももう定番ですね、うちの、はい、ラージサイズ。はい、4つ目のファツドリンク、自分も持ってます。これは、はい、Gジャンの下とかにね結構着るとインパクトあって、これね非常にかっこいいと思います。はい、こちら12,800円に消費です。デッドストックです。はい、続いてこちらもインパクトある、はい、サイズラージボディの 100% コットンです。まあ、こちらねニューヨークシティで、まあ、ニューヨークのこうピクチャーっぽい柄がかっこいいですね。ラージボディ自分がちょうどいいです。はい、こちら状態もいいですね。こちらで5,800円に消費です。コッパー。はい、続いて映画、ついこの間もね金曜ロードショーでやってたから、はい、僕も見たんですが、バックトゥザフューチャーですね。ヘンズボディのX ラージです。はい、こちらちょっとゆったり着れますね。はい、こんな感じで、もう定番のバックトゥーザフューチャー、こちらね
もちろん人気ある映画です。はい。まあ逆にこう今来てリアルにいいかなっていう感じが。はい。こちら9800円に消費税です。キュッパー。はい、続いて、MTV のね、あのキャラクター、はい、ビーバス。はい、黒ボディで、こちら、はい、同じフルーツボトルの L 表記。これシンプルにね、ワックなくて胸のこの刺繍だけです。 L サイズ、十分がちょいといいサイズですね。胸のね、この刺繍ワンポイントって結構珍しいです。はい、こちら9800円に消費ですね。キュッパー。はい、ちょっと自分のこれセレクトの中では、こうイーストサイド、はい、こうもうこの自体がかっこいいですね。はい、こちらも、USS の XL 表記です。黒ボディ、これね、ちょっとゆったりするんですが、はい、エクスラージ、これかっこいいのが、後ろ見てください。これいいですね、こうイーストサイド、ウエストサイド、こっちはウエストサイド、まあ前はイーストサイド、はい、この両面っていうのがいいですね。はい、非常にかっこいいです。黒ボディ、こちら9800円に消費税です。続いて、はい、ウッドストック。まあ少しね派手ですが、こちらもフルーツオブザルームのエクストラージです。はい、まあこういったね、今タイダイ染めの T シャツまた流行ってますね。はい、ちょっとこうオーバーサイズでいいんじゃないでしょうか。はい、ウッドストック94年。はい、状態もいいですね。はい、まあ派手なプリント、これもいいと思います。こちら9800円に消費税です。はい、続いてこれ古いですね。はい、もう見るからにこの全体的な焼け、はい、ネイビーボディにこれ実はリブの部分だけが黒、はい、使ってます。バックプリント、フロッキーの6番。はい、いわゆるもう雰囲気系ですね。ちょっとラグランなんで珍しいです。こちらこの下に、はい、ウィルソンサイズ40です。はい、これ古いですね。この全体的な焼け感、サイズ40なんでちょうど L と M の間ですかね。エルボー、袖のエルボーもついてます。はい、まあ自分着るとちょっとピタッとしますが、はい、すごくいい雰囲気です。はい、こちら9800円に消費税ですね。はい、続いて僕も大好きなんですが、ナイキ80年代のこれ有名ですね。この肩掛け、肩掛けティサイズラージです。メンズのグレーボディ、はい、ちょっとねこういった、少し擦れてでしょうか、薄くなった部分が、はい、何点かこう袖とかにもあるんですけど、まあなんかすごく逆に雰囲気いいかなと。こちら 50% コットンと 50% ポリエステルです。はい、もちろん後ろも、はい、バックでちょっとこう雰囲気的にね、こちらエアフォースですかね。はい、まあ、こういった肩掛け、ジョーダンとかね、ダンクとかいろんなシリーズの中で、まあ、エアフォースです。この肩掛けもね、最近全然見なくなってきました。うん、ちょっとこういった雰囲気でね着てあげるのも夏いいんじゃないでしょうか。はい、こちら肩掛けティ15,800円に消費税です。15です。はい、そしてこちらです。スポーツウェア、こちら40年ですね。40、このリブいいですね。はい、エンジボディに白のこの肩から、はい、ここね W、 あのフロッキーのプリントだったと思うんですが、ちょっとこうはげてね、小穴開いてます。ここもね、まあ、雰囲気ね非常にいいと思います。40年代の40の T シャツ、はい、ラージなので、まあ、自分がねちょうどいいサイズです。これ後ろも実はこういう形で、はい、ちょっと背中ポツポツとダメージありますが、もうね全体的に雰囲気出てます。この細いリブいいですね。40年代40です。こちら、29,800円に消費です。29%ですね。うん、古いティースなかなかね最近出ないので。はい、パンツです。リバースウィーブ、はい、トリコのミディアムですね。はい、プリントです。スウェットパンツ、まあ、もうこれも定番ですね。グレーで、これポケ付きです。しかもポケ付きの目付きですね。状態すごく綺麗です。
ミディアム、まあ、ミディアムだったらね、女の子がちょっとダボっと履いても可愛いと思います。はい、股上はすんごい深いので、はい、部屋着にもいいですし、まあ、これ着てね、上 G ジャンとかでもなんか結構意外とハマるかもしれません。はい、こちら6800円に消費税ですね。6万。続いて、はい、USA 製の501、はい、また濃いです。これね、またワンウォッシュぐらいなんですが、はい、こちらパッチ3233表記、はい、もうほとんどノーダメージです。もちろん色も濃いですね。ちょうどサイドのね、当たりもこれから出始めるところです。まだ少しこうゴワゴワしてるので、まあ、できたらね、のり付けしてあげてもいいと思います。はい、自分の色に落とすっていうのは一つチャレンジできそうですね。実寸3131です。はい、こちら15800円に消費税15パです。続いて同じく501USA 製、はい、こちらね、まだ綺麗に落ちてます。はい、サイドのラインも綺麗に、もう夏にもってこいの色ですね。はい、表記が3034、はい、実寸がですね29の32、まあ、レングスも縮まってますが、はい、まあ、僕はウエストはさすがに入んないですけど、これね、女性いい着されたと思います。女性でも、はい、可愛いですね。色目が USA 製の2932、こちらで9800円に消費税です。キュッパー。はい、続いてファンスルシャツなんですが、はい、こちらラルフローレンの、これもねボタンダウンなんですが、定番です、パッチワーク、はい、これもね、まあ、人気のパッチワーク、はい、サイズがラージサイズです。はい、ラージサイズはね、もう自分が着てちょうどいいサイズです。もう全体的にパッチワークの半袖、もう夏に持ってこいですね。はい、パッチワークがこちら5800円に消費です。5%。続いてブルックスブラザーズの S サイズ、はい、これもボタンダウンですね。これも同じくパッチワーク柄ですね。ブルックスのね S だと、またこれちょっと大きめかもしれません。僕はこれもちょうどよく着れると思います。はい、先ほどのラルフとちょっと色パターンが違いますが、はい、これも状態いいですね。ブルックスブラザーズのパッチワークシャツ半袖です。こちらも5800円に消費税です。 6%。 はい、続いて半袖シャツ、シアーズのオックスフォードのボタンダウンシャツ、はい、この水色綺麗ですね。サイズが、すいません、こちら15です。はい、15、まあ、間違いないタイプですね。こちら15だと僕がちょうどねジャストサイズですね。はい、うん、もうデニムとかとね、この水色オクソード相性いいので、はい、ちょっとさらっときれいめに着こなすには持ってこいだと思います。はい、こちら5800円に消費税ですね。はい、続いて定番ネルシャツです。はい、ファイブラザーサイズラージです。はい、こちらもね茶色ベースといいますか、はい、このチェックもねやっぱりこう合わせやすいですよね。はい、中に白 T 着て、まあちょっとできた色の落ちたデニムでもいいですし、ちょっと僕今日リジットマッコン履いてますが、はい、こういった形で合わせても構いませんし、まあ僕よくやるんですけどね、首から肩からこうねかけるって形でも構いません。はい、程度いいです。綺麗ですし、色目も合わせやすいと思います。こちら6800円に消費税ですね。 6%。 続いて同じくファイブラザー、こちらもサイズラージです。色のパターン的にちょっと似てますが、こちらは紺緑ベースですね。はい、これももう合わせやすいカラーです。はい、状態綺麗ですね。はい、こちらも6800円に消費税。そしてビッグマック、はい、サイズミディアムサイズです。はい、ミディアムだと自分がねジャストサイズ、ちょっとちっちゃいですか、うん、まあこれはもうこの色目色合いはデニムにぴったりです。はい、状態もいいですね、ビッグマック。はい、
こちらも6800円に修正。続いて、はい、こちらねちょっとタグが取れてしまってます。はい、まあちょうどねあの着丈も短めで60年代あたりかなと、このサラボタン使ってます。ただねサイズが、16ぐらいかな。ただこのねちょっと色あせてますが、これ黒白です。黒白赤、はい、もうこのカラーリングもね非常にかっこいいと思います。うん、ちょっときれいめな感じにあえてちょっとこういうボロボロのネル着るって僕も結構好きなんですけど、この色あせ感、色具合、この袖のねちょっとこのボロボロ加減、こういうの加工でやろうにもねなかなか作れないので、この雰囲気、まあ、襟元もねちょっとボロっとしてます。こういうのちょっとねあの秋口かな、これからちょっとさらっと羽織るのにちょうどいいと思いますね。はい、こちらネルシャツ、こちらも6800円に消費です。 6%。 続いてリーバイスのデニムシャツなんですが、ちょっとね色薄めの、はい、こちら赤タブスモーリー、はい、パッチも70年代終わりぐらいですかね。はい、サイズラージなのでちょっとゆったりめです。はい、自分が着てもちょっとゆったりします。逆にこのぐらいのね水色の薄いのだとこういった濃いのでも相性いいと思います。はい、状態も綺麗ですね。はい、こちらで6800円に消費です。 6%、うん、このフラップなんかも可愛いですね。はい、続いてフルーツオブザルームの US アーミー仕様ですね。はい、こちら、袖をね多分ちょっと切られてます。はい、サイズが、スモールサイズ、はい、これねちょっと女の子を着ても可愛いと思います。はい、ちょっとこれからね何点か女の子サイズ を紹介させてもらうんですが、まあ、これぐらいのサイズ感でね女の子が羽織っても非常に可愛いと思います。はい、こちら、5800円に消費です。 5% です。続いてリバースイープです。はい、刺繍タグのラージ、こちらフルスナップですね。少しだけねちょっと焼けがいくつかあるんですが、コンボディ非常に状態いいです。はい、もう生地感はねもうすごく厚くて、はい、このサイジングです。ちょっとねスナップカーディガンって形で着てもらっても全然可愛いですし、まあ秋口すごく使えると思います。はい、コンボディ目付きのフルスナップ、こちらで9800円に消費です。 9%。 続いてリバースイーブの刺繍ラージです。はい、こちら、オレンジとネイビーですね、ブルーかのひび割れプリント、まあラージサイズなのでね自分ちょうどいいサイズです。プリントもラウンドいいですね、可愛いと思います。はい、状態良くてこちらで7800円に消費です。 7%。続いてこちらで刺繍のエクストララージ、はい、ちょっと襟元ポツポツとありますが、こちら3段染み込みです。はい、染み込みプリントのエクストララージ、ちょっと自分ゆったりします。はい、状態いいですね。はい、この染み込み3段はいいと思います。はい、こちら9800円に消費です。9%。続いてヴィンテージ、はい、こちらこの間入荷で紹介させていただきましたが、ロー&キャンベル、サイズが39の両 V です。両 V でアーミーエアフォース、プリントも最高ですね。はい、サイズ39なので、まあ、いわゆるミディアムラージの間でしょうか。はい、このサイジングです。うん、非常に状態もいいですね。はい、もう肉厚です。まだまだちょっとこうペンキが飛んでたりとか雰囲気もね出てますし、このやっぱり両部位でミリタリーグリーン群物プリント最高です。40年代、こちら49,800円に消費です。 49%。 はい、こちら1枚入ってきました。6号パーカー、フードはねないんです、ないのと裏地はないです。ただエクストラスモール、はい、エクストラスモールいいですね。もう自分がね持ってるのも XS です。はい、
まあちょうどね春先ずっと着てましたが、またね秋口ちょうどいいんじゃないでしょうか。もう襟なしでねこのまま着てもいいと思いますし、はい、もう絶対的に使えるやつですね、はい、こちら、29,800円に消費です。もう程度抜群です。いいキュッパ。続いてオーバーオールです。はい、こちらねレディースサイズです。こちらがこれからちょっとレディースサイズをご紹介します。こちらヘラクレス、はい、きなりのオーバーオールなんですが、これね青かんぬきとかね、実はポケットこれ山ポケ、あと金具のねここにもねヘラクレスって書いてて結構珍しいと思います。はい、ただサイズがね、ウエストが32、はい、レングスが30です。オーバーオールのウエストが32ってことはね、ジーンズで言ったら28インチぐらいの方がまあちょうどよく着れるかなと。はい、まあ、後ろもちょっとねあの汚れって言いますか雰囲気ありますが、このきなりのねあと青かんぬきがすごい可愛らしいんですよ。はい、なんか白 T 着てね、女の子結構こうジャストめで着ても可愛いと思います。非常に、はい、こちらヘラクレス50年代です。山ポケきなりのオーバーオールで19,800円に消費税1キュッパです、うん、はい、続いてリーバイスのスカートです。デニムスカート、はい、こちら、はい、サイズが7というサイズです。オレンジタブ70年代後半でしょうかね。はい、ちょうどまあ僕に合わせてもしょうがないんですが、はい、まあ真ん中割れてるタイプのスカートタイプです。はい、こちらで6,800円に消費税です。続いて、はい、夏に向けて皆さんデニムのカットオフです。ここで下ね縫ってくれてます。もちろん耳付き、こちら501のビッグイです。はい、このね丈はもう、はい、まさしく女の子サイズ。バッチサイズが、30なので今実寸が29です。はい、もう色結構濃いめなんですが、結構このままね女の子履いてもいけるんじゃないでしょうか。はい、ウエスト29インチです。実寸 ビッグイのショーツ9,800円に消費です。キュッパー、はい、これ色目綺麗なんですね。1本501の66シングルです。はい、パッチ表記が2731、実寸が26の、ニッパチです。これね独特なね、まあ、501のこのねじれぐーっとねじれてます。サイドの耳のあたり綺麗に出てますね。この辺のね色落ちだったらこれからちょうど夏にかけて、はい、女性いいんじゃないでしょうか。これでぴったり入る人だったらこれに白 T とかで合わせてもらって、はい、夏可愛く B さんなんかいいと思います。色落ちすごく綺麗ですね。はい、66シングルスモールイですね。こちらで25,800円に消費税25パーです、うん、はい、こちら701、はい、お探しのね女性も多いんじゃないでしょうか。701の、はい、いわゆるカットです、まあ、キュロットっていうのかな、ちょっとこう膝より下なんでね、はい、このぐらいで合わせられます。はい、ウエストがですねこちら、26インチ、はい、ちょっとねヒップは701なのでちょっとポワンとします。すごい可愛らしいかなと。ちょっと緑のペンキとかついてたんですが、まあ、例えばここでねこうやってロールアップチェーンステッチでね上げてあげても可愛いと思います。これサイドは、耳なしのタイプですが、まあ、こういう風にですねちょっと上げて履いてもらっても可愛いかなと。はい、まあ、ジッパータイプ、タロンで、隠しリベットもついてます。はい、701ちょっと赤タブがね切れてますが、こちらで17,800円に消費税17パーです。はい、最後に、女性の方お待たせいたしました。こちら701です、はい、ベルトループがオフセットです。はい、で先ほどと同じ隠しリベットもついてます。はい、14
まあ、色目もねちょうどあの落ち始めた形で、はい、この年代耳はついてないです。レングスもオリジナルです。チェーンステッチ、はい、701ちょうど実寸がですね25のレングス30、はい、25って聞くと数字だけで聞くとね結構小さく感じるんですが、はい、メンズの方はもちろん701なんでね股上深めです、はい、お尻もちょうどポワンとして、はい、ちょうど、年代的に50年代後半あたりじゃないでしょうか、はい、こちら701、はい、実寸が25ということは普段501を28インチあたりを履いている女性は多分ちょうどいいと思います。ウエスト、はい、レングスもね長すぎなくてちょうどよく合わせられると思います。こちら701ちょうど50年代後半ですね、はい、2530で 49,800 円に消費して4キュッパです、はい、お探しの女性はぜひ、はい、今回のご紹介は以上になります。お店の方でですね委託販売と買い取り行っております。ご連絡いただければ私の方対応いたしますのでよろしくお願いします。あとベルベル人の方スタッフ募集を行っております。履歴書とお送りいただいても構いませんし、お店の方にお問い合わせください。じゃあよろしくお願いします。はい、今日私が着てますセットアップなんですけれども、ジョンマンデニムのセットアップになります。こちらですね、ご予約いただいていた方々、7月に発売と言ってたんですが少し早まって、お店の方へ届きました。ですね、明日から、ご連絡をいたしまして、ご予約いただいた方にお届けしようと思っておりますので、ご連絡の方お待ちください。よろしくお願いします。